こじつけで覚えてみる月の異名。これが1月から12月の昔の呼び方です。3月と12月は名前に月が入っていないので比較的覚えやすいと思います。1月、むつき。むっつりの月。目が怒ってる。2月、きさらぎ。雪景色でキラキラ。女の子の口はチョコでいっぱい。3月、弥生。弓道部の弥生さんは名前に月が入らない。4月、うずき。4月はイースター。卵とうさぎがシンボル。5月、さつき。さっきご飯食べたのにまたお腹空いてきた。ソフトクリームは別腹。6月、みなずき。梅雨時なのに水がない。7月、ふみずき。ひこ星は織姫に手紙を渡した。天の川にて待つ。8月、はずき。葉っぱもはっはっと笑う月。9月、長月。お月見にぴったり。夜が長くなる月。10月、神無月。神様がいなくなる月。ゼロ、出雲大社に神集合。11月、霜月。霜降り牛はいい。美味。12月、師走。年末は師匠が走るぐらい忙しい。ご視聴ありがとうございました。